日本史源義経とその後。源義経は兄の源頼朝が伊豆で挙兵したことを知ると、長年世話になった奥州の覇者藤原秀衡に別れを告げ出立した。源義経とその後を詳しく見ていこう。源義経は源氏の棟梁源義朝と九条院の雑司命常盤御前の間に生まれたが、母は千人の少女の中から選ばれて中宮定子に仕えたと言われる絶世の美女であったという。常盤御前は1159年平治元年に義朝との間に今若後の前将、音若後の義円に続いて3人目の男の子の牛若後の源義経を生む。だがこの年に平治の乱が起こり、父親の義朝は平清盛に敗れて追われる身となり、常盤御前も3人の幼子を連れて大和へ落ち延びる。しかし年老いた母を平家は人質にして常盤御前を連れ戻し、清盛が直接尋問するが、常盤御前の美貌に接した清盛は御前を召し上げることを条件に3人の子供の命を助けた。今若は醍醐寺に、音若は八条宮宝神能に、そして牛若は長じて鞍馬寺にいずれも出家することを条件に預けられる。鞍馬寺で仏道修行に励んでいた牛若だが、父の旧家臣の子鎌田正親が訪れ、牛若の出自と父の非業の死を伝えたことで、牛若の人生は一変する。源氏の嫡流に生まれ、平家打倒という使命感に目覚めた義経は、学問一途の人生から木剣を振るい武芸に励み、教文を兵法書に置き換えて学ぶ日々が始まった。16歳になった牛若は出家を逃れるために鞍馬寺を出奔。奥州の覇者藤原秀衡を頼って身を寄せ、源義経と名乗った。秀衡は義経の並外れた武将としての才能を見抜き、将来的に奥州藤原氏と中央とのパイプ役として義経を大事に庇護した。1180年に頼朝が伊豆で挙兵したことを知った22歳の義経は、秀衡にいよいよ出陣の時が来たことを告げる。秀衡はまだ時期尚早だと忠告するが、義経が聞かないと知ると、佐藤継信、忠信兄弟を近臣として義経を送り出した。弁慶などの部下と南下した義経は、富士川の合戦で勝利して鎌倉へ引き上げる途中の頼朝と黄瀬川の宿で初めて対面する。頼朝と義経は涙を流して対面を喜び合うが、二人の兄弟は生涯通じて人間味あふれた温かい交流を行ったのはこの一度だけであった。当時は正妻と側室の子供では身分の差が厳然と存在したため、頼朝軍に加わった義経はその後、同じく遠江の国の遊女の子であった源頼頼と共に不当な扱いを受けている。
1183年寿永2年、木曽義仲が上洛して平家を都落ちさせるが、後白河法皇は義仲を懐柔する一方で平家にも通じ、さらに鎌倉の頼朝にも上洛を促すなどの複雑怪奇な動きを行っている。平家軍と頼朝軍に挟まれた義仲は、焦燥感から後白河法皇を幽閉して頼朝追討の院宣を出させ、自らを征夷大将軍旭将軍に任じさせた。頼朝はやむなく範頼と義経を京都へ派遣。義経は初陣の戦いである宇治川の合戦で義仲軍を撃破して都に攻め上り、後白河法皇を救出する。凱旋上洛した範頼義経連合軍3万は、息つく暇もなく平家討伐のために向かった敵陣一ノ谷では、畠山重忠を先陣に日踊り越えの奇襲戦で平家を打ち破っている。一ノ谷の活躍で義経は後白河法皇から検非違使判官の官位を頼朝には無断で受けたため、頼朝は義経を平家討伐の第一線から外している。しかし範頼軍の大軍が長門で悪戦苦闘して壊滅する可能性が出てきたため、頼朝は仕方なく義経を再び戦線へ戻した。義経は安徳天皇を擁した平家本陣の屋島を目指すが、頼朝が義経につけた戦奉行梶原景時と戦略をめぐって対立する。景時は大将軍の義経は戦の先頭に立つべきではないと主張。船には順路と坂路があるように、戦いには前進だけではなく退却も必要であると訴え、いわゆる坂路論争を繰り広げた。景時は義経を前進しか知らないイノシシ武者だと罵ったため、義経と景時は刀を抜き合うほどの激しい喧嘩を繰り広げ、謹慎が中に入ってようやく二人を引き離している。義経は屋島を少数の奇襲で攻め落とすと、続く壇ノ浦でも目覚ましい活躍を見せ、平家を滅亡させたが、安徳天皇と封建を失ったというマイナス点だけが加算され、景時によって鎌倉の頼朝に報告されている。結局義経は頼朝に追われ、再び奥州の秀衡の庇護を受けることになるが、義経が頼朝に討たれた理由は、第一に義経は後白河法皇の策略に乗せられたために頼朝と対立したのである。そして第二には、大将軍の義経の一番重要な役割は、少数の奇襲で勝利するのではなく、後方に陣取り、鎌倉武士たちの多くに手柄を立てさせ、頼朝に平家から摂取した領地を分け与えさせるという点を理解していなかったからである。そのため頼朝がアドバイザーとしてつけた梶原景時と意見が合わず喧嘩別れした時点で、義経と頼朝の関係は破綻していたのである。
秀衡が他界して四代目の康衡が奥州藤原氏の当主となると、康衡は頼朝の目を恐れ、2年後の1189年文治5年、義経とその家族老頭のいる衣川の館を攻め、義経はわずか31歳で自尽している。天才的な軍略家ではあったが、魑魅魍魎の政治の世界には疎く、純朴すぎた源義経は、後白河法皇や源頼朝に利用された後に、利用価値がなくなると滅ぼされたのである。